物語が似合う夜がある。ゲール語の造語で満足のゆく酒という意味のドランブイ。スコットランドのスチュワート王家で代々受け継がれた門外不出の品種。1745年、英国で王位継承のための戦いが勃発する。フランスの後ろ盾を得て兵を挙げたチャールズ・エドワード王子だったが、戦いに敗れ、挙句頼みのフランスとの連絡も取れず、スコットランドのスカイ島への逃走を余儀なくされる。まずはここでプリンス・チャールズを一杯。当時王子には多額の賞金がかけられていたにもかかわらず、忠誠を守り抜き、スカイ島からフランスへと亡命させたのが豪族マッキンノン。こうしてチャールズ王子が感謝の印としてマッキンノンに授けたのが王家秘伝の酒ドランブイ。ということでプリンス・チャールズとチェイサーにマッキンノンをいただく。ドランブイはマッキンノンの子孫がレシピをもとに復活させ、ようやく世に出ることになったということを考えると、当のマッキンノンはやはり相当律儀だったに違いない。王家に失礼のないよう軽々しく広めたりせずに大切にしたのだろう。もしチャールズ・エドワードが亡命できずに滅んでいたなら、もしマッキンノンが不義理だったなら、僕らはこうしてドランブイを飲むことができなかったかもしれない。たらればの話は尽きないけど、そんな風に浸りたい夜もあるよね。そしてちょうどいいカクテルがある。こんなに幸せなことはない。ドランブイはもともとブランデーベースだったという話も。それがスカイ島でウイスキーベースに変わって、そこがドランブイの始まりらしい。プリンス・チャールズのベースがブランデーなのはそういうことだろう。戦争によって得られるものもあれば、やはり失われるものもあるのだろう。王位継承戦争でも多くの誇りが奪われたと聞く。ドランブイが生まれ残ってくれたことに感謝する。